宇田山地とは、奈良県内にある、宇田市南部に広がる山地。宇田市と宇田郡ソニ村、三恵村を含む宇田地域全域の山地を指すこともあり、この場合は、高県山地、室宇山地の一部も宇田山地に含まれる。逆に、宇田山地全域を、室宇山地の一部とみなす場合もある。また、標高300メートルから500メートルの口宇田盆地は、 高原ともいえ北部、笠木山地に広がる大和高原に含まれる場合もある。中央構造線以北の地帯で、東南部は高県山地、東北部は室戸山地、西部は流門山地、北部は大和高原へと続いている。淀川水系の宇田川と、これに合流する吉野川が、南から北へ並行して流れており、両川沿いに比較的開けた、小盆地が広がる。 この二つの川を隔てるのは、高低差100メートル以下の小丘量となっており、小盆地、小丘量を合わせて一体を、口浦盆地とも言う。盆地とはいえ標高は300メートルから500メートルに、一市高原、または高地ともいる。なお、田川は、大和高原の山々により、進道を東に海平行していた吉野川、内巻川と合流し、 室生ダムを経て、三重県名張市で名張川と合流する。小丘料地帯で有り名のつく山は少ない。また範囲も曖昧あるため、宇田山地の山とされるものは少ない。ありがとうございます。